渡辺正一の新世紀観覧の時間でございます。この番組は国益という立場から、いろんな問題に反に機能を着せずに、論じようというそういう趣旨の番組でございます。今朝のお客様は藤岡信勝さんです。おはようございます。おはようございます。今日の、我々の話題のテーマの中心になりそうなのは、普通の場合特にテレビなんかでは最も結びつきにくいテーマになると思うんですね。一つは教科書の問題であり、一つは慰安婦という、この問題なんですね。例えば江戸文学でですね、吉原文化というものを除けば、江戸文学は成り立たないものことぐらいはみんな知ってますけども、義務教育の教科書でね、吉原で何やっておったかなんていうことはね、これはまあ普通教えないわけです。ところが日本ではですね、今その義務教育の教科書まで、従軍慰安婦というそういう名前のものは実際、存在しなかったわけです。そういう名前はね、その慰安婦はいましたけどね、慰安婦はいましたけど、従軍慰安婦なんてはいないわけです。言葉はないわけです。従軍軍属を示す、ね、正式な身分を示す身分ですからね、でそれはね、しかも、極めて怪しげな情報に基づいて、ドカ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 ッとね、日本の教科書にね、そのいわゆる戦場の慰安婦の記事が入った。しかも日本がいかに、日本人がいかに邪悪であったかの、霊障のごとく、でこのテーマは、確かにそのテーマがテーマですから、私なんかもですね、このテレビで取り上げたのはだいぶ遅れてからなんです。というのは、やはり士君子としましてね、口にするのがはばかられるテーマなんですね。ところがね、教科書までドカドカと入られますとね、これ黙って見ているわけにはいかないんですね。ところが幸いにね、藤岡さんはその教科書研究の専門家という立場から、非常に緻密な研究をなさって、大変我々としては日本人として感謝したいと思っているんですけれども、具体的に大体どんなふうになっているか、一番ひどいところの触りをですね、ご紹介いただけたら幸いだと思います。はい、その前にですね、今先生におっしゃったことを、私も一言言わせていただきたいのでございますけど、実は1年ほど前にですね、畑井久美子先生らを招いてですね、南京事件について のパネルディスカッションを私ども自由主義時間研究会の会の主催として、やったわけなんですね。でそれでその後で、畑先生からこの従軍慰安婦の問題が、大変大きな問題なんで、これも次の段階でですね取り上げるというようなことを、取り上げたらどうかという形でご示唆をいただいたんですね。でただ私は、南京事件のですねその資料を読むだけで、ほとほともう半年ぐらい付き合いましたでしょうか、本当にうんざりしちゃいましてね。でいくらその嘘だというのは分かってもですね、もうその凄まじいその虐殺の話が出てくるわけですね。それでまた慰安婦問題で本当に耐え難い部分があるわけですね。そういう点で私はできたらできることならこれはもう遠ざかっていたいというような率直な気持ちで、ついついですねせっかくのご助言でしたけども、それは企画に至らなかったんですが、私はその時にまさかですね1年後にその慰安婦の問題が中学校の歴史の教科書に入ってくるだろうとはもう本当に夢にも思いませんでした。ですから今年の6月27日に、文部省の検定結果が公表されてですね、でその全教科書にこの慰安婦問題が入ったと。で本当に驚きました。そして私はそういう自分自身がなるべく触りたくない嫌な話題だから逃げていたということにをですね、非常に見通しがなかったと、選挙の目がなかったという、そういう一つの自己反省の意味もあってですね、やっぱりこの問題どうしても捨てておくことはできないという、そういう気持ちなんですね。その教科書がね検定だということがね、問題なんですね。こんなものがね教科書に載るぐらいでしたら検定全部撤廃したって何の弊害もないですね。こんなものが入るぐらいなら何の検定の意味もないですよね。しかももう一つ非常に明らかなのは、慰安婦の問題は政府調査でも実際のその強制連行の実例は一つもないということが あったにもかかわらず、河野外務大臣ですがペラペラ謝ったということが問題だけであって、
教科書では馴染まないしね、しかもそんなものをねすぐ教科書にバッと入れようとするね、この反日的な教科書ライターズ、ね、教科書を書く人たちの反日的な情熱、これはほとんどね反日的な国家の工作員、あるいは工作員の手先としか思えませんね。今おっしゃられたですね、平成5年8月に河野官房長官ですね、行った談話があるわけなんですけども、でその談話を読みますとですね、その慰安婦の募集については軍の要請を受けた業者が主としてこれに当たったと、業者が当たったということは一応書いてあるわけです、でところがですね、その場合もその還元強圧によると本人たちの意思に反して集められた事例が数多くありと、でもしですねそういう事例が仮にあったとしてもですね、じゃあ還元強圧によると本人たちの意思に反して集めたのは誰かって、これも業者なんですね。でところがですね、さらに官憲等が直接これに加担したこともあったことが明らかになったと書いてるわけです。で官憲等が加担したということは、つまり国家がですね命令してやらしたというふうなことになるわけですけども、じゃあこの時にですね発表された一連の資料にそれが果たして出てくるのかと、で私もこれ全部読んだんですね。でただの一件もないんですよ。そうなんですよね、ですから文書でですねただの一件も裏付けないです。逆にですねまさに業者がやったということがわかる、そういう資料はたくさんあるんですね。ところがただの一件もその書類で、証拠で裏付けられていないことをですねこのように書き込んだわけです。それでこういうふうに政府が声明に述べたということを根拠にしてですね、バーッと広がるわけですね。そうなんです。ですからこれも全く事実に裏付けられないですね政治的な妥協をその場のやり過ごすためにですねこういうことを屈服して書くと、そのためにこれがいかに重要なことか、日本の国民および今度教科書に入りますから、日本の子どもたちがどんな迷惑を被るかね、それをね河野さん考えたことがあるかと私は問いたいね、その責任を。で慰安婦問題の、最大の焦点はですね軍に慰安所があった、慰安婦が兵士を相手にしてですね商売をした、そのこと自体は誰も否定してないわけです。でこれは世界中の軍隊がそういう類似のものを持ってるわけですね。ですからそのこと自体は誰も否定してない、そこは争いの争点じゃないわけですね。で問題はその強制連行があったかどうかと、こういうことなわけです。で強制連行と一口に言いますけどですね、で教科書にもそういう類のこと書いてるわけですが、しかしこれはですね実は中身は凄まじいことなわけですね。強制連行という言葉で語られている内容は、日本国家が正規の命令を発して、朝鮮半島その他のですね女性を奴隷狩りのようにして拘束してきてですね、そして、まさに奴隷として身体を拘束して日本の兵士に中断交換させたっていう、そういう内容になるわけです。英語で読みますとそうなってますね。セックスレイブってならですね、はい、でまさにそういうふうに日本国家がですねかつての日本人がまさにそのそしられているということをですね、それがいかにその重大深刻なことかというのをですね、私はもう日本人は感じ取れなくなっているんじゃないかっていうすら思えるほどのですね状況にあるわけですね。それで、どうしてこういう状況ができたのかってことを、少し考えてみますとですね、私はこの問題を日本叩きに持ち出した人というのは本当に言ってみればですね、率直に言って悪魔的な才能を持った人だというふうに申し上げていいように思います、ね、私は反日工作員と言ってるんです。ともかくですね結局この問題というのはいわゆるその国家に対する反対というそういう伝統的な要素が入ってるわけですね。それからいわゆる軍に対する反対、軍を目の敵にするということが入ってるわけですね。それから、アジアを日本は侵略したんだということで、いわゆるアジア対日本という軸が入ってるわけです。でそれに加えてですね、やっぱ女性対男性といいますか、要するにその女性を凌辱したというそういう話が入って、これはフェミニズムとかですね、でそういうようなものと結びつく。そうするとですね、そういうたくさんの怨念をですね、この問題にこう集中させることができるわけですね。でそのエネルギーをですね、いわば増幅して、やってくると。で、それに対してですね、これ反論する側はどういう立場に置かれるかと言いますとね、ともかくさっき私も申し上げたように、先生もおっしゃったようにですね、あまり触れたくない問題なわけですね、率直なところ。でだから、そのことがことだけに反論しにくい。それから、実際のですね、軍の慰安施設の状況は決してその言われているようなもんじゃないということをですね、実際に体験して知っている方はたくさん日本にいらっしゃるわけです。
ところがそういう方々はですね、事実は違うんだってことを名乗って言えないわけですよ。我々にはね、実際実名でね、たくさん手紙が寄せられるんですよ。しかしこれはね、私の名前は出さないでくれっていうのはついつきます。私もですね、何人かの方にお会いしましてですね、本当にその事実とまるっきり違うですね、話がもう流布してると。でもテレビ新聞でですね、平気で流通してるけども、本当に悔しいってことなんですね。でしかしそれをですね、もう反論したいけれども、今平和の時代でですね、家族もいる、子供もいるという時にですね、でそれは言えないってわけですね。で本当にそういう悔しい思いしてる方が日本にたくさんいらっしゃるんだと思うんです。そしてその朝鮮のね、当時の総督府なんかで事情を知ってる方もいらっしゃったわけですよね。そうなんです。私どもですね、近現代史の事業改革というこういう雑誌を出しているんですけども、この雑誌に現在川崎にお住まいの、太子堂恒康さんっていう年配の方からご投稿いただきましてね。でこの方は朝鮮総督府でお勤めになった経験があって、当時の事情を非常に詳しく知ってらっしゃる 方なわけですね。でその方がもしですね、そういう強制連行というようなものがあったとすればですね、その今日は女性の強制連行ですか。そうです、女性の強制連行ですね、うん、強制連行があったとすれば、今日はあそこの娘が連行されたから、明日はうちの娘が狙うんじゃないか、でそういうですね、まあ、大変な動揺が起こった。でこれはもう暴動になったと。戦前でもですね、もう当然これは暴動になったと。しかしそんな話はですね、この方は実際に朝鮮総督府にお勤めになっておりながら、ただの一度も聞いたこともない。でもしですね、そういうことがあれば、これはまあ日本のですね、植民地支配の中の最大の汚点、まあ、最大の悪性になるわけですよね。ですから戦後、まあ、あれだけですね、日本の過去の植民地時代の行動をですね、批判してきた韓国がですね、これを非難しないはずがない。ところが1965年のですね、日韓基本条約の時でもですね、この慰安婦を強制連行したっていうの話はですね、ただの人も公的に持ち出されてないわけです。でいつそれがですね、公的に問題になってきたかといえば、結局日本人が仕掛けてですね、そして日本人が朝日新聞が報じたわけですけども、うんうん、でその日本人が要するに韓国の元慰安婦の女性をですね、組織して、で裁判に提訴するという、そういう運動を始めた。でそれが1991年に表面化したわけです。でそう表面化したから、まあ韓国政府もですね、そのまま言わざるを得ないっていうような状況になって、韓国のまたマスコミは騒ぎますからね。で、うん、ですからあれだけですね、いわば日本批判の激しいですね、厳しい立場を取ってきた韓国が、本当にこういうことがあればですね、もう戦争直後から問題にしていたに違いない。でそれがですね、全くそういう話がなかった。でそういうことをですね、太子堂さんは指摘していらっしゃるわけなんです。私はもうこれはもう本当にそうだと思うんですね。それでね、今おっしゃったことがね、逆な形でね、すっかりよく出たのがね、まあ、文藝春秋の今出てるのの関東エッセイに、まあ、ここずっと司馬遼太郎さんがずっとお書きになった欄で、まあ、関東の一番ですね、最近は、まあ、迷子お書きになる方が違いますが、沢地久江さんというね、ノンフィクションライターがお書きになってるんです。これはね、実にちょうど我々が言うことのね、逆のことでね、論理を組み立てていらっしゃるんです。この方はおそらく善意で書いてるんでしょう。女性でありね、そういう女性に対して悪いことをやった日本じゃけしからんという立場なんです。そして例を挙げているんですが、統一の玉砕、統一とかミートキーナーというのは雲南省とビルマの国境あたりで、ここで日本がほとんど全員玉砕したのです。そこでそのやはりそこにも7人の朝鮮人慰安婦がいたと。でこれがまあ結局みんな死ぬようなことになるわけですと、一つその例が挙がってますね。ところがね、こちらの方にはね、その例は本当かもしれません。これはある兵士が証言したというんですが、ここには正論の 9月号に中村明先生がですね、同じところのミートキーナでね、残留していた朝鮮人慰安婦20名と業者2名を含む人がね、まあ、捕虜になりましてね、日本が玉砕した後でアメリカ軍の心理戦チームが尋問した記録が残っておるんですよ。これは最高にね、信憑性があるわけでしょ。そうですね、その戦場で日本が玉砕した、うん、朝鮮人慰安婦と業者が残ってた、はい、それをアメリカ軍が尋問したんです、うん、誤解をされないようにですね、うん、申し上げておきたいことはですね、まあ、仮にそういう待遇が良くてもですね、うん、
そういう戦地で、まあ、そういう、まあ、仕事に就いてた女性がですね、本当にその仕事をですね、どういう仕事かってことをですね、まあ、出かけるときによく理解して、納得していったかどうかっていうのは、それはケースによって様々だと思うんですよ。私はそういう意味でですね、本当に、まあ、不幸なケースもたくさんあったと思いますしね。ですからその点は私はそれだから良かったということではないんですけれども ね、ですけれども問題は先ほど申し上げたようにそれがですねまさに日本が国家として強制してね連れてきたかどうかと、うん、それで例えばその韓国政府が言ったりあるいは国連のクアラスワミ報告ですねが述べてる、うんうん、それのですねその元になってる根拠は何かってずっと探っていくとですね実はこの本なんですね、うんでこれは吉田誠二っていう人が私の戦争犯罪朝鮮人強制連行という本を83年に出してるわけなんです1983年ですねそれで、この本の中にですね実はもう凄まじいその韓国の最終島で、その奴隷狩りのようにしてですね、その女子行員を引っ張ってきたというでそういう話がまあ書かれてるわけですで例えば体格の大きい娘でないと務まらないぞと山田が大声で言うと隊員たちは笑い声を上げて橋の序号から順番に顔と体つきを見つめて慰安婦向きの娘を選び始めたで、山田が肩を押さえて床に触らせると娘は体を震わせ声を詰まらせ笛のような声を上げて泣きじゃくったこういう調子でですねもうずっと書かれてるわけですねところが千葉大学の畑井久先生がですねこれは本当だろうかということで実際の最終島に現地に出かけてですね調査をされたわけですでそうしたらその古老の方に聞いてもですねそういう事実は全然ないってことなんですねそして逆に何が目的でこんな作り話を日本人は書くんでしょうっていうのに質問されてですね答えに窮したってわけですそして畑先生が現地に行かれる前にですね実は最終島の地元の新聞の記者がですね韓国の記者がこの本がですね実は韓国語に訳されたもんですからねですからそれは事実だろうかということでですね調べてでこれはもう全然やはり事実無根だとでこれはもう日本人の悪徳ぶりを示す道徳性の欠けた本で軽薄な証拠が加味されていると思われるというふうにですね新聞にレポートを書いてるわけです畑さんが行く前にですね韓国人の方も批判してるわけですねこれインチキだとですから地元のですね、うん、ジャーナリズムはこれ事実無根ってことをすでに書いてるわけですところが韓国の中ではですねこの翻訳されたことが全て元になって、こういうことがあったんだろうそれがどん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 増幅してるって言うんですねですからもう核になる事実がですね、うん、嘘なんですねそしてこういう話っていうのはですね、考えてみれば作家っていうのはいくらでもこういう作り話を書いてたくさんの小説書いていらっしゃるわけですねでそうするとちょっと文才があればですねこういうその自分の体験談だというふうにしてですね自分のその旧悪を暴くというのはなんと立派なことだとこういう評価になっちゃうわけです でそうするとですねこれは一つのですねなんて言いますか商売して慣れちゃっちゃうっていうことがですね、うん、あるわけなんですね私は虚栄心を満足させることもできる、それで私はですね、うん、本当に驚いたのは週刊新潮というですね週刊誌にこの吉田さんという方がですね畑さんらは私の書いた本をあれこれ言いますがねまあ本に真実を書いても何の利益もない関係者に迷惑をかけてはまずいからカムフラージュした部分もあるんですだからクアラスワミさんとの面談も断りましたで事実を隠し自分の主張を混ぜて書くなんていうのは新聞だってやることじゃありませんかとこういうふうに書いてます言ってるわけですねですから私はもうですね完全にこの吉田証言なるものはですね事実無根であるってことをですね本当にもう世間全体として確認しなきゃいけないと思います私はですね本当にこの慰安婦問題がもうその中学校の教科書に載ったってことですねこの深刻性を、まあ、本当に分かっていただきたいと思うんですねで私たちはもう本当に小さな会ですけれどビジネスマンの方からも電話かかってくるんですねで外国で糾弾されるといくら説明しても総理大臣が謝った時も出してるじゃないかと言われるとですねそうなんですよ全然その反論できないだから僕はね、そういう場合ねどうやってね例えばこの場合の官房長官にね責任を取ってもらうかと考えるんですよそれはちょうど日本がねハワイをこう空襲した時にこっそり空襲したとしてずっと日本はずるいというイメージやったけどもあれは日本の政府の意図ではなくて、出先の外交官がサボったわけですね、政治家のですね、うん
重大な、まあ、国民に対する犯罪と言って、まあ、犯罪ですね、差し支えないと思うんですね。これはね、大変な犯罪ですよ。これはもう何十年続くかわからない、日本人に恥をかかせておるんですね。まあ、そういう中で、まあ、私どものですね、自由主観研究会のメンバーで出しました教科書が教えない歴史という本があるんですけども、この本ですね、はいはい、この本です。これ、前にも一度ちょっと出したことありましたが、この本はね、まあ、藤岡先生とそのグループの人たちが書いた、まあ、我々から言えば日本人の当たり前の姿のね、戦争を書いたもんで、これはね、私もこれは新聞に連載になったものなんですけども、私も連載は全部欠かさず読んだと思いますが、この本はやはり今のね、こういう、ひどい教科書がね、検定の名のもとで流れている時代にありましてはね、全ての家庭にね、お子さんがいらっしゃる全ての家庭は一冊をこれね、踏まえてほしいと思っています。でないとね、こう毒消しにならないんですよね。私はね、歴史を学ぶ本当の動機というのはですね、やっぱり自分が生きてるということの意味を確認したい、自分の性を肯定したいってことだと思うんですね。で、だからこそ自分につながる祖先の歴史、国民の歴史をですね、まずは肯定的な目で描くということが、私は歴史を学ぶ、あれ歴史をですね、教える大原則だと思うんです。で、その大原則に反することが歴史の教科書、歴史教育ではですね、もうまさに行われている。で、外国人の日本に対する論評が教科書の中で様々に紹介されてますけど、ただの一つとしてですね、先生、ただの一つとして日本を褒めたたえる言葉はないんです。で、全て日本を悪く言うか茶化すか、そういう引用で締められてるんですね。私はここに東京裁判士官がまさにこの教科書のですね、根底を流れている。そしてそれが1980年以降のですね、82年のいわゆる教科書問題以降のですね、謝罪外交士官でいわば補強されていると、それが今日の教科書だというふうに思っている。あの時の、まあ、教科書問題で謝罪でね、根拠もないのに、うん、近隣諸国の国民の感情を配慮すると言ったのも、あれも宮沢官房長官でしたね、うんうん、この、今度の慰安婦問題ではもうやはり同じ派の官房長官、どうも良くないですね。教科書のですね、本文もさることながら、この写真やですね、挿絵が本当に凄まじいんです。で、これは大阪書籍という教科書のですね、ある章の扉の写真でございますけども、ほう、ここにですね、この朝鮮の義兵ですね、いわゆる、抗日義兵の写真が、載ってるわけです。そしてこの銃口は誰に向けられてるでしょうっていう質問がここにあるわけです。そしてその答えはですね、実はこれフランスのあるビゴーというですね、画家が描いた、政治風刺漫画なんですが、でここでですね、アジア支配を目指す日本ということで、で、そのこの絵が出てくるわけですね。そうするとこの組み合わせると、この朝鮮の義兵の銃口はまさに日本に向けられているということが分かる仕掛けになってるわけですね。ところがですね、この写真が実は他の教科書にもですね、もうたくさん登場するわけです。これは東京書籍ですけど、これ全く同じ写真です。一生懸命探して、日本に一番悪い、日本の一番悪い印象を与えるのが、組み合わせて出してるわけですね、そして、これがですね、帝国書院です、全く同じ写真です。そして、これが清水書院です。で、実に7社中ですね、日本社がこの日本人に銃口を向けてる朝鮮の義兵の写真を出してるんです。で、この写真はですね、一体どこから来たか、これはなんとですね、韓国の高校の国史の教科書のですね、載っている、これまあハングル文字ですが、その写真と同じ写真なんですね。とにかく事実は、7社中4社が同じ写真を使い、その写真は韓国の高校の歴史の教科書と同じものだ、ね、これが現状なんですね。しかも私は世界にですね、自分の国に対して、自国民に対して銃やですね、刀を突きつけてる他国のですね、人たちの写真を載せてる、それを自国の歴史の教科書に載せて、そして子供を教えてる国が一体世界のどこにあるかということをですね、その義兵だってね、誰に本当は向けてるか分からないわけでしょ。この写真自体はどうだったのか、それは分かりません、ね、分からないんですよね、す要するに組み合わせて日本に向けてるようなことにしているわけです、ですから本当にですね、私は日本に対する敵意悪意をですね、合成して教科書が作られていると、
それで私はね、まあ、あのこの場合も今、あの韓国のですね、それはあの教科書ですね、韓国の国定教科書でございます。で韓国についての、ね、知識が非常にね、あの多くの日本人は足りないんですよ。だからその満州事変もね、いかにね韓国と日本のが溶け合っていったか、なんていうのは通じないんですよ。だから私はね、簡単なパンフレットでね、中村明先生の書いたね、韓国併合とは何であったか、これは小さなパンフレットです。しかしまあ600円ですけどね。しかしこれはね、一度ねみんなお読みになったらいいと。